現代社会で家を建てるとして、煙突&暖炉、という設計にする方はどれくらいいるのだろうか？今回はそんな雰囲気に憧れた一致が、念願の家を設計したことで起きた、悲劇のストーリーである。ちょっと聞いてくださいよ。ありえないことが起きたんですけど。興奮してる。何があった？急にすごいテンションで話し始めるとか。私、危うく人の命を奪ってしまうとこだった。危ない危ない。おいおい笑い事じゃないじゃん。一致、何したん？刃物沙汰？いや私は悪くないですよ。全然むしろ被害者です。でも自分が悪くなくても、そんなことになったら一生トラウマになるとこだった。とりあえず詳しくよご。うちは夫婦子供の3人家族なんですけど、子供が中学校に上がる前にと思って、家を建てたのが半年前。家は注文住宅で、私の願い通りのいい感じの家が出来上がったんです。ってことは、欠陥住宅だったとか？家自体はすごく良くて、理想通りの素敵な家です。私も旦那も気に入っていて、子供も毎日楽しそうに過ごしていました。私の念願だった暖炉と煙突がある家なんですよ。冬の間はパチパチ音がする暖炉の前で家族団らんを。っていうのが私と旦那の理想的な家族像。団子って扱いがめんどくさそう。よくやるね。でも好きな人は好きだよね。素敵な感じはする。確かに。暖炉って本当に火が燃えるやつ？見せかけの火じゃなく？そうですね。電気式とかじゃなくて、本当に焚き火を入れるやつです。灰の掃除とか煙突掃除は大変なのですが、まだやってないのでなんとも。うわぁ、俺絶対やだわー。でも夫婦揃って念願の暖炉と煙突なら、旦那さんもやってくれるでしょ。いいんじゃない？確かに暖かいイメージはあるから、まったりできそうだよね。はい、そんなまったりな団らんが夢です。旦那もわかってて家を建てているので、やってくれるはず、と信じています。で、家を建てたのがもともと住んでいたところとは少し離れているんですよね。子供が中学受験で行く予定の中学校の近く。ただし受かるかどうかはこれからですが、今までとは違う場所なので、ちゃんとご近所にご挨拶に伺ったんですよ。これからずっと住む場所だし、ご近所トラブルにあっても嫌だし。ご近所トラブル案件か。ご近所トラブルに当たるかどうかは謎なんですけどね。その時に、うちの子と同じ年の子がいる家があったんです。だから子供の話で盛り上がっちゃって、それからたまにスーパーなんかで会うと、話し込むようになって、仲良くなってしばらくした頃、家に招待しました。新築だったし、我ながら素敵な家だからお披露目もしたかったし。わかるっちゃわかる。嬉しいよね。新築。うちなんてすぐ汚くなったから人を呼べなかった。一致はちゃんとしてる人なんだろうな。ちゃんと、っていうほどじゃないけど、掃除は好きですね。なんだかすっきりするから。で、その時に彼女 A さんがうちに食いついてきたんです。ちょっと、これ暖炉？本物？そうそう、素敵でしょ？私も旦那もこういうのに憧れててね。やっと念願叶ったって感じなの。すごい本当に火がつくの？それとも電気みたいなやつ？もちろん本物冬が楽しみよ。いいねでも掃除とか大変そう。そうかもしれない。まだ掃除したことないからわからないんだけどね。って感じで、すっごく暖炉に食いついてくれて、私としては自慢の部分だったから嬉しくて、どんどん喋っちゃったんですよね。わかる価値観が同じだと感じるんでしょ？趣味が合うとか食が合うとかって嬉しいんだよね。誰とでも仲良くなるきっかけなんてそういうのだわ。そうなんです。価値観合う人が近くにいてよかったって。で、ずっと暖炉の話をしていて。こういうのってさ、どういう構造になってるの？煙突なんでしょ？寒くないのかな？それね、暖炉の上の方に手をかける場所あるでしょ？それが蓋になるの。普段は閉めてるんだけど、使う前に開けるんだって。へえ、よくできてるんだね。残った灰はどうするの？その下のところに穴があるんだよね。だからその穴から外に捨てちゃう。で、後からまとめて片付けるんだよ。それなら掃除もあんまり大変じゃないのかな？煙突は掃除しなきゃならないけどね。どうしてもできなかったら業者さんを呼ぶことになってるから、実はあんまり心配もしてなかったり。なるほどね。
嬉しくて喋り続けてる私だったけど、A さんは A さんで、ずっと暖炉を下から覗き込んでました。珍しいから、そりゃあ気になるよね。って私もあんまり気にしてなかった。待って、まさかと思うけど、まさかのやつ？はい、そのまさかかも。先月なんですけど、私も旦那も仕事が早めに終わって昼過ぎに帰ってきた日があるんです。お互いに早いねなんて言って、こんなに早いのって珍しくない？しかもうちら二人揃ってって。そうだな。ゆっくりしとくか。なんて話をしながら二人で暖炉のそばに座って、で、思い立った。まだ寒くないけど、やっぱり暖炉の試運転とか火災報知器の点検とか必要だよねって、それ大事だって時に動かないとか火災とかあったら大変。で、旦那と一緒にマニュアル見たりしながら一つ一つ動作確認。これはこうしてああして、業者さんがこう言ってたよねとか、天然の木はちょっと着火が大変そうだからって用意していたのは人工の木。袋に入ってるやつで、着火しやすい。そんなのあるの？便利な時代だね。いずれは天然のものを使いたいんですけど、慣れるまではこっちでいいかな。そして、いざ暖炉の蓋を開けて着火したんだけど、すぐに異変に気がつきました。いややめてー。待てよ。最初はなんか変な音がするなーって思っていたんですけど、暖炉をつけるのは初めてだったから、こういうものなのかな？でもだんだんというか割とすぐにその変な音が叫び声になっていって、しかもキャーとかいう高音じゃなくて、ドスが効いてる感じというか、低くて怖い感じ？旦那が、ちょっと待て、なんかおかしくない？と言って、慌てて火を消したんです。私としては、もったいない、って気持ちでしたが、後から考えると旦那の判断は間違ってなかった。最初は私も旦那も、煙突からの煙がひどいのかなとか、寒くもないのに煙突から煙が出ているから、ご近所さんをお騒がせしてしまったかなとか、楽観的に考えていたんです。だから外に出てみたけど、時間が時間だったから外に人は全然いなくって、ご近所の小中学生が下校したり、奥様たちが買い物したり、仕事してる大人が帰宅したりするには、かなり早い時間だったので。誰もいないか。なんだったんだ、今のは？わからないけど、ご近所さんに迷惑かけてないならいいか。いや、でも変な声みたいなの聞こえたよな。なんかカエルが潰れたような声ね。喘息で咳が止まらなくなると、喉を痛めてあんな感じになるんだよね。喘息？咳？旦那は私が発した喘息という言葉に反応しました。私は昔、小児喘息を患っていたんですよ。大きくなってからはある程度平気になったんですけど、今でも風邪やインフルエンザで咳が残ってしまうと、吸入器のお世話にならなきゃいけません。私が何度かひどく咳込んでいるのを知っている旦那は、その時の私の状態を思い出したようでした。喘息ねー、小児喘息って言うと今は大丈夫なんでしょ？とかって聞く人いない？もともと気管支が弱いんだから、大人になったって変わらないはずなのに。しんどいよね。そうですね。私も普段は平気だけど、やばい時には咳込んでまともに喋れなくて、って感じになっちゃう。だから旦那は多分そういう時の私の声を思い出して、いきなり走り出したんです。それで屋根の上に行って、煙突の中を覗き込んで。うわ、こら。そのままにもしておけないしね。マジ？なんて言いながらおろおろしてる旦那。煙突の口を触ったり、中に手を突っ込もうとしてみたり。で、なんか煙突に向かって叫んでる。おいちょっと。何？お前じゃないけどおい。何言ってんの？私は夫が必死に煙突の中に呼びかけているのを見て、なんか引っかかってんのかなって思いました。鳥が入り込んだとか、猫が入り込んだとか。でもすぐに旦那が、おい救急車じゃなくて警察？自衛隊？どこ？何呼ぶのこれ？って、もうきっと慌てすぎて、自分が何を叫んでいるのかもわからなかったんだと思います。顔色も真っ青でしたし、それで私はようやくわかったんです。引っかかっていたのが動物じゃなくて、人なんじゃないか、って。いや。煙突ってそんな広い？人が入れるほど？普通は入らないと思う。というか、入れたとしても入らないですよね、多分。
でも旦那の慌てように私も焦っちゃって、110番してから、違うと思って119番に電話し直して、結局すぐに消防やらレスキューやらの大騒ぎになって、ご近所さんたちが集まってきました。ほとんどが家にいた主婦の方。ひそひそ話してるけど、私のところには来ない。まあ、しょうがないよね。ですね、私も見てる立場だったらひそひそ話して遠巻きに眺めてる気がします。でも当事者になると気になるものですね。スマホ向けて動画か写真を撮られてるとか。屋根の上にいる旦那はそれどころじゃなかったみたいだけど、下で待ってる身としては辛かった。で、誰だったの？ A さん？ A さんの子供とか。そうか、子供なら入れる、かもしれない。いえ、子供ではなくて A さん本人でした。A さんなのは遠目で見てもわかったんですけど、やはり軽くすすがついていたのと、気を失っていたのとで現場は騒然としていました。救急車も来ていたんですけど、ブルーシートを壁みたいにして見えないようにしていたりとか。それって裸が見たがマグ人事件。でも煙突から出てきたんだから、住居侵入の失敗？もう自分が悪いことしてると思われるんじゃないかってヒヤヒヤでした。何もしてないのに、なんだか後ろめたい気持ちで、私は何も悪くないうちは何もしてないって言いたかった。でも誰も遠巻きに見てて声をかけてくれないから、何も言えなくて、後ろ指さされてる気がしてました。やだ、それは辛かったね。仕方ないこととはいえ、やっぱりやりきれませんね。でもとにかく事情は来てくれた警察にも話したし、A さんはすぐに病院に運ばれて命は助かったし、で一安心だったんです。ところがそれからまた大変なことがありまして。か？何回言われた？ A の旦那が出てきたとか、八つ当たりされたとか、一致にやれって言われたとか。A さんはすぐに病院に運ばれて処置をされたようで、次の日には面会できました。声はひどいことになっていましたが、とにかく話を聞こうと思って A さんが入院していた部屋に行ったんです。もし何か事情があるなら、と思って軽い気持ちで行ったのが間違いでした。大変な時にごめん、ちょっと話が聞きたいんだけど。は？なんなの？なんであんなとこに入っていたのかなって。そりゃあそこから入れると思ったら入るでしょ？いや、入らないと思うんだけど、声がガラガラなのに、すごい剣幕でした。ものすごく怖かった。しかもなんだかめっちゃ怒っていて、なんで私怒られてんの？って思いながら話しました。なんで入ってたの？危ないでしょ？あそこからなら勝手に入れるからよ。暖炉の蓋は煙突の方からだったらパカって開きそうだったし、私はあなたと違って細いから煙突くらい通れるしね。いや、まあ細いけど、そうじゃなくて、なんで勝手に入ろうとしたの？何それ？逆ギレ？自分悪くないって姿勢は崩さないんだね。完全に逆ギレ状態でしたよ。入れるから入ったって、今時、小学生だってそんなこと言わないのに。だいたい、なんであんな時間に家にいたわけ？おかしいでしょ、共働きのくせに。たまたま私も旦那も仕事が早く終わっただけよ。しかも寒くもないのに暖炉に火を入れるって、何考えてんの？だっていざって時にちゃんと使えないとか、どこかで異常発生してるのに火災報知器が動かないとか、怖いでしょ。夫婦揃ってる時に一緒に点検しておこうと思って。嘘嫌がらせでしょ？私を焼き殺そうとしただけじゃないの。もうずっとこんな感じ。怒鳴り散らして、あくまで私が悪いって方向に持っていこうとしていたっぽい。でも、あそこから入ろうとした理由にはなかなか触れないから、私も何度も聞いてみたんです。私が A さんを同行しようとしたわけじゃないけど、A さんはそもそもなんであそこにいたの？用事があるなら玄関で呼び鈴鳴らせばいいのに。押したけど、誰も出なかったもの。だから留守なんだと思って。留守だと思ってたのに、勝手に入ろうとしたの？だって家を建てたばかりでしょ？いろいろなものがまだ綺麗だったから。綺麗？時計とか食器とか。持っていこうとしてたってこと？売れそうだもの。すげえ。怖え、自分がやったことわかってない？それって窃盗じゃ。違うでしょ、まだ取ってないんだから失礼なこと言わないでよね。取ったんなら犯罪だけど、
取ってないんだから犯罪じゃないです。ばっかじゃないの？いやいや。お前がバカだ。住居侵入罪、窃盗未遂、で十分。取ろうとしても、取ってなければいい、と思ってるのか。スーパーでレジする前に袋開けて食べちゃうやつって、同じ感覚かな。後で金払えばいいでしょ。っていうやつ。そういう人って意外と多いんだよね。何かしても金払えばチャラになるとか思ってる。そのタイプですね、完全に。もうこっちの頭がおかしくなりそうで、旦那は仕事だから来なくていいって言ったんだけど、旦那を連れてくるべきだったって後悔しました。旦那はいないの？とっくに見限られてたりして。その時は旦那さんのことは知らなかったんですけど、後から聞いたら別居中だったんですよね。何かあって旦那さんが出て行ったのか、単なる単身赴任なのかはわかりませんが、でも単身赴任だったらこんな事件あったら飛んできますかね？やっぱり出て行ってるのかも。離婚協議中とかね。考えられることはいろいろあるけど、こんな時に顔を出さないんだから、関わりたくないとは思っていそう。なんだかもう話がずっと平行線で、疲れちゃって、もう何を言っても無駄かもしれない、と思った時でした。病室の外にいた女性警察官が、手招きしているのが見えたんです。A さんには見えないように。警官いたの？そりゃいるでしょ。立派な住居侵入罪でしかも現違犯逮捕なんだから。警察病院とか？警察病院ではないですね。うちから一番近い総合病院です。どうやら私が疲弊しているのが分かって手招きしてくれてたみたい。大丈夫ですか？大丈夫といえば大丈夫ですけど、話が通じなくて。まあ、ああいう人もいますからね。でも万が一のことを考えて、会話は録音してありますから、安心してくださいね。そうなんですか？こういう状況ですから。と言ってくれました。一気に心が軽くなった。とりあえず私はもう A さんの相手をするのも疲れちゃっていたので、その日はそのまま帰りました。後から旦那と一緒に警察に呼ばれたりとか、警察が家に来たりとか、いろいろと聞き込みされましたけど。会話の録音って、簡単に当事者に話すもんかな。普通はどちらにも何も言わずに録音するんじゃない？あれ？今って双方の承諾を得てから録音するんじゃなかったっけ？俺の思い違い？警察署内とか外とかで違うはず。病室内とはいえ警察が見張って管理してるんなら、会話を録音するのも勝手だし、言うも言わないも勝手なんじゃない？病院の院長あたりに承諾を得れば、勝手に録音してもいいと思う。それを双方に言うかどうかは警察の判断、ってところかな。ちょっと難しいことはわからなくてすみません。でもそう言ってもらえたのがすごく嬉しかったですね。で、ここからがすごいんです。捕まったんだよね？懲役？捕まりました。しかもうちの事件でではなく、別の事件の犯人として。来た、典型的ロロ。やっぱりやらかすよねこういうやつってあちこちで。そうなんです。うちの事件をきっかけに、警察が A さん宅に家宅捜索に入ったらしいんですけどね。なんと、近くのお宅から窃盗の被害届が出ていたアクセサリーがいくつか発見されたらしいです。空き巣被害に遭って盗まれたものだったらしい。いくつの罪が重複されてるのかな？懲役確定じゃん。そう、うちは何の被害もなかったわけだけど、警察官が私と A さんの会話を録音していたじゃないですか。それも証拠の一つ証言の一つ？自爆？として使われました。強いて言うなら、私と旦那の心の傷が被害ですけどね。なるほど。一致のオタクは窃盗未遂だったって証拠ができたんだ。一致、結果往来心の傷はいつか癒されるよ。ほんと、あの時の女性警察官に感謝です。ただの仕事だったのかもしれないけど、こういうスレを見ていたら、警官は使えないとか動かないとかってよく見るけど、案外いい警察官に当たりましたよ、私。よかったでもこれからは気をつけるんだよ。仕入れる前に煙突の中も確認した方がいいかもしれんね。そうします。聞いてくれてありがとう。すっきりした。煙突の中に入るのは、サンタさんだけで十分。一般人が入り込む場所ではない。ましてや犯罪のためなんて、もってのほかである。暖炉のあるお宅は万が一を考えて動いていってほしい。ここまでご視聴いただきありがとうございました。
励みになりますのでチャンネル登録お願いします。